マイタウン市川篠崎直子です。市川の名産品といったら梨と海苔ですよね。でも実は市内で作られている農作物はこんなにあるんです。市内で収穫される野菜の量は年間7000トン以上。これは市民が1年間に食べる野菜のおよそ5分の1の量に相当します。特産品の市川の梨に至ってはなんと6倍以上も収穫しているんです。北部には梨や野菜畑が数多くありますが、中部から南部ではなかなか市川市の農業をイメージできないかもしれません。そこで今回は市内の農産物を巡ってみたいと思います。市川で一番出荷量の多い野菜がネギ。ネギといえば松戸の矢切ネギが有名ですが、堀之内、国分といった北西部を中心に市内でも昔からネギの栽培が盛んに行われてきました。こんにちは。どうもこんにちは。こんにちは。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらのネギは、もうこれから出荷するものなんですか？そうですね、4月に入って、はい、4月中下旬ですよね、出荷の方は、はい、秋冬ネギって言いまして、はい、秋から冬のネギは収穫が終わりですよね。ですから、うん、秋冬ネギはずっと出荷してきまして、はい、これがまあ春ネギですから、ちょうどここから向こうは全部もう出荷してしまったということですね。ああ、なるほど、それで何もない状態なんですね。聞くところによりますと朝倉さんはなんか地域の活動とかもいろいろ。ああ、そうですね、まあ一応指導農業士という立場で。指導農業士。千葉県の一応知事の認証を受けてですね、はい、地域の中で、農業が一生懸命お互いにね、はい、頑張っていこうということで、そういうふうな形で、皆さんに情報を提供したり、いろいろしてます。ちょっと向こうの方にはいはいはい、あれは何なんですかね。あれは毎月第2第4土曜日はい、JA 市川市で、はい、朝市組合で行徳支店によって、はい、遊市をやってるんですけどね、そちらでの販売のために残してあるということですね。 あの部分は遊市用に残している。この根っこの泥だけはたいてもらえば、はい、寒さによって野菜に自然に甘みが出るんですよね。寒い方が甘みが出る、収穫をお手伝いしたご褒美に素焼きにした取れたてネギを出していただきました。そうです。ネギ焼きすごい。私ネギ焼きって初めていただきますね。香りがいいですね。すごく収穫したばっかりですから ね。いただきます。うん、甘くて、すごい水分がわーって出てきて。そうですね、すごいジューシーですよね。収穫したばっかりですからね、はい、ネギの水分が十分残ってますので、なるべく泥ネギとは言いながらも早く食べてもらうとそのままの味が味わえますよね。いや、ちょっとネギの味の意識が変わりましたね。あ、そうですか。こんなに続いてご紹介するのはトマトです。生産量は5番目ですが、市場に出荷される割合は市内で生産されている野菜の中ではトップクラス。皆さんに一番身近な市川の野菜はこのトマトかもしれません。こんにちは。こんにちは。どうも。ここは暖かい、というか暑いですね。もう夏みたいですよね、このハウスの中は。なんかこれ青いやつは、なんかちょっとトマトって言われてもえっていうようなトマトに見えないですよね。これは何という品種なんですか？ファーストでもレディーファーストですね。レディーファースト、はい、皮が柔らかくて、はい、すると身もあれですね、
こう締まってます、これ格好よりも。今の時期は、はい、市川ではうちだけですね。あ、市川で作っているのは、ここの農園さんだけ、ということなんですね。全国的には、全国的にもこの時期は少ないです、はい、あ、そうなんですね。もう大変貴重な珍しい品種なんですね。こちらのハウスはまた隣と全然雰囲気が違いますよね。そうですね、こちら隔離した栽培で、はい、向こうと全然違います。違います、はい、この中央にありますなんか白いこの物体すごい気になるんですけど、はい、これは一体何なんでしょうか。これは樽栽培っていう栽培方法なんですけど、はい、樽栽培、はい、樽、これ発泡スチロール製の、あ、本当だ、発泡スチロールの、まあ、鉢みたいな感じですよね。そうですね、植木鉢みたいなのの中に、はい、何が入ってるんですかこれ。これは木くずのような感じですからね。これはあの安全ですね、普通の土壌栽培より。なるほど、安全にトマトを作れる。そうですね、はい、味は変わったりするんですか。味は甘いですね。あ、他のものよりちょっと甘く、はい、いいこといっぱいですね、この樽栽培。でこちらの作っているトマトはまた隣のハウスのトマトとは違うトマトですよね。これはコルトっていう種類なんですけど、桃太郎系ですね。あ、よく売られてる、スーパーで売られている一般的な桃太郎の、はい、せっかくなので、はい、1個か2個取らせていただいてもいいですか。見ます、このつなぎ目のとこで、あ、取れた。すごい簡単に取れるんですね。そうですね、結構。うわー、すごい美味しそうなの取れました。佐藤農園さんの直売場にやってきました。こちらがですね、先ほどご紹介しましたレディーファーストが完熟したものなんですね。こう改めて見てみますと、本当にちょっと私たちが知っている普通のトマトとは違いますよね。ずっしりと重みもあります。では早速ね、先ほど取ったものを食べてみたいと思うんですが、こちらがですね、私が先ほど収穫したコルトです。ではこれいただきます。ガブッといっちゃいますね。うん、水分たっぷりです。あ、うん、しかもこう甘いんですよね。いやー、取れたてのトマト最高ですね。市川市の北部は都市型農業が盛んな地域ですが、少しずつ農地面積は少なくなってきています。作物を栽培しなくなった休耕地は荒れて、景観を悪くするだけでなく不法投棄の温床になるなど、さまざまな問題を抱えています。そこで市では休耕地対策の一つとして市民参加の体験農園を始めました。現在市内には高野と柏井町4丁目に体験農園があり、高野ではさつまいも、柏井町4丁目では春菊、ほうれん草、小松菜、ブロッコリーといった野菜を無農薬で栽培しています。3月8日柏井町4丁目の体験農園ではブロッコリーの収穫が行われていました。まあ、半年間だったんですけども、まあ、寒い日もあり、まあ、今日みたいな暖かい日があり、まあ、最後いろいろ最初は苦労しましたけども、最後今日の収穫を見て本当に楽しかったです。とても楽しくて、親は農作業を一生懸命をやって、子どもたちは雑草取りをすごくたくさん作って、子どもたちはそれで楽しかったようです。大人はそのできたものを食べるのがとても美味しくてとても良かったです。高野の体験農園参加者募集は4月、柏井町4丁目の体験農園は9月を予定しています。こちらは一気に春が来たという感じですよね。たくさん花が咲いています。こんにちは。こんにちは。
これいろんな色の花が咲いているんですが、はい、なんていう花なんでしょうか。こちらはサイネリアという花になります。サイネリア、はい、あんまりちょっと聞き慣れないんですが、はい、どんな時に主に使われるんですか。そうですね、うん、卒業式などに合わせて、はい、そういう時に使ってもらえるよう作っております。あ、卒業式に使う花、はいはい、特徴としてはこのように中輪の花がバーッとたくさん咲くっていう感じになっております。あ、じゃあちょっと華やかなイメージ。そうですね、でも一つですとやっぱり寂しいのでいくつか並べておいてもらうと一層華やかになると思います。あ、こうやってねいっぱいあると本当に華やかですもんね、はい、そうですね。あのこちらではどのぐらい年間あの何種類ぐらいお花は作ってるんですか。うちは6種類から10種類ぐらいの花を作っております。あ、それをこう時期によって変えて、はい、そうですね。市川市では花の栽培も盛んに行われています。ハウスを利用して花の栽培に転向するトマト農家も多く、今急成長している分野でもあります。岡本農園もトマトから花の栽培に転向した農園の一つ。茂雄さんは主にシクラメンを担当しているそうです。これから種を取るんですか。はい、そうですね。これ種ってちなみにどの辺にあるんでしょうか。はい、種は、この中に入ってまして。この中ですか。はい、こちら、開けると出てくるんですが、はい、お、いいですかね。このようになってて、今ちょっと白くて分かりづらいんですが、はい、これ一つ一つが種になってます。すごい、このちっちゃいのが。そうですね、種。はい、これどのくらい入ってるんですか。これ一つでだいたい50粒ぐらい入っております。50粒で、これを取ってどうするんですか。これはまた、これを今年の11月から12月にかけまして、はい、これを植えてでシクラメンにするっていう感じです。でもこの種取るのに一つ一つ手で取って、はい、取って一つ一つ植えてます。大変ですね。地元の新鮮な野菜やお花を買いたいと思っている方も多いと思います。直売場がある農家の方から直接買うというのが一番かもしれませんが、こっちでネギ、あっちでトマトというのはなかなか難しいですよね。そこでおすすめしたいのが JA 市川市の行徳支店駐車場で朝市組合が開いている朝市ならぬ夕市です。市内の農家の皆さんが採れたて野菜や果物、自家製の漬物などを持ち寄って販売しています。夕市の魅力は何といっても新鮮さと値段の安さ。朝倉さんのネギはなんと4本で200円。他にもカブや大根、ほうれん草など採れたての野菜や花が並んでいます。この夕市は毎月第2第4土曜日の午後1時から開いています。行徳駅界隈では人気の市場になっていて、この日も大勢の買い物客でにぎわっていました。市川の農業といいますと市川の梨が有名ですが、今回のように野菜や花を栽培している農家もたくさんあります。市川市で野菜や花が盛んに栽培されていることを知らなかった方もたくさんいらっしゃったのではないでしょうか。市といたしましても農薬を減らす努力、また環境に優しい農業、新しい栽培技術ともに取り組み頑張っている農家を支援していき、広く市民の皆様に PR して農業振興につなげていきたいと思っております。皆さん、食に関して昔から新土富士と言われているのを知っていますか。これは地元で採れた旬の食材は体にいいという意味です。今は世界中の食材が楽しめますが、ぜひ皆さんも地元市川で採れた野菜や果物を食べてください。健康への一番の近道かもしれませんよ。6日、市川市身体障害者福祉センターでボランティア体験講座が行われました。市川市身体障害者福祉センターは、体に障害がある人の社会参加と自立支援を目的に、陶芸や
絵画などの創作活動を主な事業とする施設として昭和61年に作られました。センターでは年に一度市民を対象に障害者福祉に関する理解と介助を行う際の方法を身につけてもらおうとこのボランティア体験講座を開催しています。まず参加者は職員から車椅子の操作方法について説明を受けました。車椅子は操作する人の技術や少しの気配りで安全性に加えて乗り心地も大きく変わります。足の不自由な人が車椅子に座る際の介助や段差や坂道で介助する側される側の体験を通して乗っている人のことを考えながら操作することの大切さを改めて理解したようです。また目隠しをして施設内の階段を上る視覚障害者の体験では誘導する人の気配りが特に大切であることを身をもって体験したようです。8日市民会館2階第2会議室で国際交流講演会市川市の友好都市楽山市の観光と文化が行われました。市川市は中国楽山市と1981年に友好都市を締結して以来長年にわたって多くの交流事業を通し親善を深めてきました。この講演会は楽山市を市民により深く知ってもらおうと行われたもので現在協力交流研修員として1ヶ月の予定で市川市に来ている楽山市の職員張学女さんが講師を務めました。張さんはガビ山や楽山大仏などのさまざまな観光スポットや中国と外国の文化の合流点として古くから栄えてきた楽山の歴史や文化を流暢な日本語で紹介していました。この楽山大仏は中国の奉還制度の最盛期であった約1300年近く前の唐の建設皇帝の時代に建設が始まったんです。講演の最後に張さんは楽山市は皆様のご来訪を心より歓迎いたしますと結び会場からも楽山市へ観光に行く際のアドバイスや地域産業についてなどさまざまな質問が出されていました。このほど文学の道に立てられている市川ゆかりの文学者に関する説明版がリニューアルされました。桜の名所としても知られている文学の道には市川ゆかりの文学者についての紹介文とそれぞれの代表的な作品を掲載した説明版が設置されています。この説明版は昭和62年真間地域にある文化資産の保存と継承を目的に活動する真間史跡保存会の会長だった灰島正次さんの長年の構想と有志の協力により建てられ昨年市が真間史跡保存会から寄贈を受けました。看板の設置からおよそ20年が経ち掲載情報の更新と老朽化した板を新しくするため市が改修を行いました。改修に合わせて掲載する情報を検討し直したことで以前と比較して9人多い23人の文学者が紹介されています。ここでは北原白秋、高田露伴、永井荷風、水木陽子など日本を代表する文学者や現在も市川で短歌の普及に尽力している歌人関作光一さんの紹介文と作品などを見ることができます。文学の道は市内でも有数の桜並木が続く場所で桜が満開になると茶道と遊歩道が桜のアーケードになります。つぼみが開くまでにはまだ少し時間がかかりますが満開の頃にお花見を兼ねて市川の文学に触れてみてはいかがでしょうか。以上トピックスのコーナーでした。平成20年度の縦覧制度のお知らせです。期間は4月1日から30日まで。場所は市役所固定資産税課行徳支所税務課です。この制度は土
地や家屋を所有している納税者が自分の土地や家屋の価格を知ることができるほか、他の土地や家屋の価格と比較することができます。縦覧申請の手続きなど詳しくは3月1日発行の広報市川2面または市のホームページでご確認ください。続いて千葉県警から警察官採用試験のお知らせです。第一次試験は5月11日に行います。受験案内申込書は4月1日から市内の警察署交番で配布します。受付期間は4月1日から21日までです。試験に関する問い合わせは市川警察署または行徳警察署の警務課までどうぞ。市川市役所や社会保険事務所の職員などを名乗って国民健康保険の医療費の還付があると偽り口座番号を聞き出したり ATM で現金を振り込ませようとする電話が市内でありました。職員が個別に連絡してATM の操作をお願いすることはありません。もし不審な電話やはがきなどがあったときは国民健康保険課または消費生活センターにご相談ください。の一品。このコーナーでは市川考古博物館市川歴史博物館の所蔵品の中から公開されていない歴史の一品を紹介します。私は考古博物館の学芸員で山地と申します。奈良平安時代のことを担当しています。本日ご紹介する考古博物館のとっておきの資料は京都墨書きされた墨書土器3点です。この2点は市内の諏訪台遺跡で出土したもの、この1点は国分僧寺から出土したものです。諏訪台遺跡から出土した土器の文字はとても薄くてよく読めませんが、目を凝らしてみると右京と書かれています。僧寺から出土した土器は諏訪田の文字よりはっきりしていますが、京の上が欠けているのでどんな文字が書かれているかはよくわかりません。しかしこれも目を凝らしてみると右や左という文字の右から左下に払うのの字の先端が残っていますので、京ないし左京であった可能性が高いと言えましょう。これらの土器の時代はすべて8世紀奈良に都があった時代の土器です。この京は京都の京ですから都を意味します。奈良の都は中国唐の都長安を真似て五番の目の状のように道路が交わる四角い形をした都でした。興福寺がある部分に下京という出っ張りを除くと中心の朱雀大寺で東西に分けられ、東を左京、西を右京と呼んでいました。この左右の別は天皇は宮殿で南向きに座るので天皇から見た、つまり北から見た左右のことです。ですからこの左右の違いというのもこの土器に表れているわけです。なぜこんな文字が書かれた土器がこの市川から出土するのでしょうか。私の意見は市川には下房古府があったので、当時の市川ではこの古府の範囲を京と認識したのではないかというふうに考えています。
その範囲を左右に分けたため右京もしくは左京と書かれた土器が出土したというふうに考えています。国府には都から天皇の代理の役人国司が赴任してきてその国の行政を行っていました。その行政を行う役所の集まりを国府と言います。そしてその役所が広がっている範囲を国府域と言います。下総の国で言えば国府はまさに国の中心です。今から20数年前、私はこの2点の土器をとある研究会で市川から出土したというふうに説明しました。ところがその研究会に居並んだ大勢の有名な先生方はこんな右京と書かれた土器がこの都から遠く離れた市川から出土するはずないというふうに断言されました。私がいくら説明しても納得していただけませんでした。その後武蔵国府や上総国府からも京都地元の土器に墨書きされた資料が出土しているので国府の範囲を京都認識したことはほぼ間違いないことが分かってきました。市川のこの京は右京と書かれています。奈良の都のように国府域の広がりに左右があったということになりますが下総国府には奈良の都のような五番の目の状の道路も四角い範囲もありません。そこは所詮地方の京ですから発掘調査によってほぼ2キロから3キロメートルの範囲に建物が広がりその中にまあ主要な道路が交差し下総では最も大きい寺国分寺が建てられました。国分寺の七重の塔は60メートル前後の高さと言われているので大層目立っていました。奈良の都にもこのように多くの寺がありました。市川の場合河野台と国分台の間の谷で左右を分けると北から見て国分台に国分寺右の河野台に国府の中心の建物国が市川指す先端に市場や都と地方を往来する役人が馬を乗り継ぐ馬屋が想定できるので右側は役所の集まったところということになります。つまり右京は役所の集まっていた場所を示すことになります。ただ残念なことにこの2点の右京の木書土器は墨が非常に薄くてライトに当てると墨がどんどん薄くなってしまいますので常設展示には出しておりません。ただこの2点の土器が日本全国の国府研究に与えた影響は非常に大きいものがあります。この2つの木書土器によって地方の国府が中央の都と同じように京都認識されていたということが分かったからです。この国分寺から出た、まあ、右京か左京か分かりませんがこの木書土器は常設展示に出してありますのでぜひご覧になりに来ていただいてこの下総国府がかつて京と呼ばれたということを認識していただきたいのです。お待ちしています。3月22日土曜日、八幡三丁目のボランティア NPO 活動センターで子育てに関する講座を開催します。子どもと一緒に遊べる手遊びやわらべ歌の体験、また脳科学の分野から子育てを考える講演会を予定しています。申し込みは市民共同推進担当までどうぞ。